実はですね、神道の心を伝えるという、Facebook でページを、8年前に立ち上げまして、で、3年前からこういう形で皆様の前で、講話をずっとやってまして、今年間約250から300くらいの講演をやってて、そのおかげでこういう声がもう枯れてしまって、まあ、そういう状態です。やっぱり伊勢といえば収容だ。ね、この収容団歴史あるこの場所でこういったね、皆様に講話ができるっていうのは非常にありがたいなと、またその機会をね、作っていただいた神谷さんに心から感謝してます。どこ行ったかというんですね、はい、でも限られた時間1時間でしょ。で普段大体5時間6時間話をしているので、今日はね、皆様にとって神道とは何なのかっていう、よくね、あの古事記とか、そういう話をされる方いると思うんですけど、神道って話聞いたことあるっていう人いうところほとんどないでしょ。実はこれが一番大切なことで、日本人にとってもすごく大事なのは神道なんです。まあ、例えばね、古事記は何のために学ぶのかって、実は古事記の神々の源流で流れているのが神でしょ。その神の道が神道でしょ。つまり私たちがなぜこんなに日本が世界で一番長く続く国になったのか、それはそこに訳があるんです。ただ日本が世界で一番長く続く国だということを知ってるって、これ単なる知識なんです。その時に皆様の心で何が起きるかです。なぜでしょ。だから私が先ほどですね、皆様に話をした、いわゆるね、今日2日間ここに来られた、おそらくね、奥さんや旦那さんや会社の人たちやみんなからね、何しに行くの、何があるの、具体的に何かを求めようって、それはもう現世の世界。 ところが私たちっていうのは何かを感じに、先ほど言いましたね、この部屋なんてね、これ肌で感じる。いわゆる皆様は何かね、得体の知れないものに突き動かされながらここにいる。ところがそれをですね、子供たちや海外の方々に、日本って何ですか、日本の精神って何ですかって聞かれた時に答えれますか。答えれるっていう人、これはほとんどいない。後ろに若干一番2名ぐらいいました。ほとんどいないでしょ。私ね、この間実はイスラエルに行ったんです。で、あのエルサレムのところに行きました。このエルサレムに行くと、モスクから教会から、いわゆるユダヤと、ユダヤとキリスト教とイスラムの聖地なんです。つまり世界の聖人が集まっているところじゃない、進んでるんです。だからここにモスクもあれば、教会もいろいろある。なんとその中にゴミがいっぱい落ちてるんです。どうでしょう。伊勢神宮にゴミ落ちてますか。つまりね、あの、私はね、行って気づきました。あの国は、そうなりたいと願っている国です。そして、それができなければ、懺悔で許していただける、そういう国です。ところが、私たちは、ね、それぞれの中で、神様なのか何なのかわからないんだけど、ゴミを捨ててはいけない。また、ね、捨ててたあったら拾わなきゃいけない、と勝手に思いませんか。じゃあ、それはどうしてですか？って聞かれたときに答えられないんです。わかりますか？あのね、向こうの人たちは言ってることをやれないんです。私たちはやってることを言えないんです。違いますか？で、それが私たち日本人なんです。もっと言いましょう。ここにあるの、これ何ですか？国旗。国旗。この丸の中にあるのは何ですか？日の丸。この日の丸は何ですか？何？アマテラスです。というふうに皆さん見てますか？で、なぜ丸いんですか？鏡です。この鏡に映るのは誰ですか？あなたです。つまりこれは私たちそのものなんです。それが国旗なんです。つまりね、大切なことはなぜなんです。そのなぜの向こうにいろんなものが実は隠されてて、そこに気づいたら人生もっと豊かになると思いません？と私も思ったんですよ。ね、そう思ったのが33ぐらいの時です。33まではとにかくビジネスの世界で成功しようと思って、にがりブームってあったのご存知ですか？なんかにがりを入れたってね。あれ作ったのは私なんですよ。はい。あのもうそれこそ、徳成から花丸回ってとかいろんなものに取材を受け、最後は、ニューヨークタイムズでも私紹介されました。でもとにかく全国行くぞ。世界中行くぞっていう、まあ、そういうことがあったんです。ところがね、世の中そうは許さなかったんですね。なぜならば、私だけが有名になりたいと思ってたんですよ。そこで気づいたんです。優秀な人間とは、売り上げや利益を上げる人間じゃない。
それを作れる人間じゃないということに気づきました。じゃあ優秀な人間ってどんな人間でしょうか。それを私やってなかったんです。だから叩かれたんです。何でしょう。それは人や社会を作れる人間、こういう人間が優秀な人間なんです。つまり私は自分さえ良ければいい、自分さえ有名になればいいと思って人や社会を育ててなかったんです。そして33の時に気づいて、ね、もう一歩見るということで、ここが夢から志に変わるスイッチです。夢っていうのは自分のために、自分を実現するために叶えるのが夢です。でもその夢の先に志がある。これは何か、社会、公のためです。もう一つ、夢と憧れの違いって知ってますか。夢と憧れの違い、それは思いの深さです。あなたが言っているその夢にはどんな思いがあるのかなんです。つまり根なし草だから、夢はあっちに行ったりこっちに行ったり変わる。それ夢って言います。憧れって言うんです。いいですか。根っこを張れば張るほどね、情熱は高くなる、願いは高くなる。ですからもし皆様が夢を実現しようと思ってるんだったら、自分の思いは何なのか、その思いをいかに深めていくかっていうことが大切になるということなんです。まあ、このようにね、単なる物語ではなく、私たちの暮らしているその世界と、いわゆる神の時代、ね、あちら側をこちら側とつなぐことを何て言うか、これを結びというんですよ。ですから物事を結んでいかないと、ね、いくら知識ばっかり勉強しても、これは私たちの人生を豊かにしません。つまり私たちは何のために生きているのか、これがね、全ての答えです。皆さんは何のために生きてますか。お金儲け、成功するため、有名になるため、何でしょう目的は。結局ね、人間は幸せになるためだけにね、生きてるんです。なのに幸せを犠牲にして金持ちになろうとしている人がいます、ね、有名になろうとしている人がいます。幸せを犠牲にして、でそういう人って子供の幸せを奪うんです。社員の幸せを奪うんです。つまり子育てや社員教育とは、子供や社員の幸せを作ることなんですよ。それが分からなければ、金儲けのため、売上を上げるため、ね、成功するためっていうだけに人を使うようになる。これを何て言うかというと、支配者って言うんでしょ。ね、あのこの間トルコに行ったんですね、イスラエルの前に。それは神道を勉強しているあの若者がいて、今教授になって、その当時はですね、生徒だったんですけど、今教授になってて、今論文を書いてて、そして分からないことは、例えば、ね、お祭りの祭りと、縦祭りの祭りと、お祭りするの祭りと何が違うんですかもう聞いてくるんですよ、トルコ人が。でそれ私がずっと教えてるんですよ。で今向こうで論文がやっと書けて、これを本であってトルコ初の神道を出版しますって言ってくれてる彼がいて、で彼にね、神道について何か聞きたいことありませんかって言ったんですね。何と言ったかというと、神道を、ね、知るにはアマテラスを知らなければならないっていうわけですよ。トルコ人ですよ、ね、じゃあアマテラスはどういうふうに思われてますかって言ったら、神々を支配している、そういう神で、そしてそのアマテラスの子孫が天皇陛下 で天皇陛下は日本を支配されている方だって言ったんです。さあ皆さんどうでしょうか、これ、この認識ね、アマテラス天皇はこの国を支配しているでしょうか、ね、これが西洋の考えなんです。支配してないでしょう、ねまあ、その話を、いや支配はしてないんですよ、支配じゃないんです言って、まあ、こと細かく話をしました。これ話すると長くなるのでYouTube にアップします。この対談見てください。で、まあ、こういったことをやっているんですね。でなんだかんだ言いながらもうほら20分経ってしまいましたでしょ。ということでまだ1枚もめくってないのでちょっと中に入っていいですか、はい、ということでですね、ある時計屋の社長がこんなことを言ったんです。私は道や売上を作っているのではないと言ったんです。じゃあ何を作ってるんですかって言ったら、こういう返事が来ました。国を作っているんだって言ったんです。我が国日本は戦後19年でオリンピックを開催しました。知ってますか。今全国が焼け野原になったとして、19年後オリンピック開催できるでしょうか。私たちの手で。これ知ってますか。ルックイースト、これルックイースト政策という政策なんです。
日本人を見習えと言ったんです。誰が言ったかというと、これマレーシアのマハティール首相っていう、何を見習えと言ったかって、これです。日本人の価値観、倫理、道徳などの精神面を学べと言ったんです。さあ、私たちにどんな精神が今ありますか。そうでしょ、ね、世界の人たちは日本に侍や武士がいると信じてます。また特攻で言ったあの勇ましい若者が日本にはまだいるって信じてる。だから日本にそういう人たちを、侍を訪ねに来るんです。いないんです。だから聞くんです、侍って何なんだって、武士道って何なんだって。誰も答えられません。いいですか、先進国、発展途上国ってあるでしょ。日本って 何国か知ってますか。知ってる人、先進国と思ってませんか。後進国なんですよ日本って。まずね、このことを私たちがね、しっかりと理解しなきゃいけないね。つまりいいですか、特攻に行った彼らは国のため、天皇のためと言って何かねじ曲げられてね、だからダメなんだ天皇は、神道はって言う。でも違う、彼らは愛を守ったんです。いいですか、日本だけですよ、愛によって作られた国を。他の国はどうですか、全ての国が滅びている。つまり憎しみによって立ち上がって、ね、そして戦に勝って作った国です、全部が。でも私たちの国はイザナギとイザナギが愛によって作って、そしてそれを、愛を育む、そして愛を守ってきた、そんな国の国民です。そしてその愛を守った人たちの記録が皆様の遺伝子に刻まれているんです。すごいと思いません。なぜそれを子供たちに自慢しないんですか。なぜその誇りを子供たちに持たせないんですか。いいですか、私たちは外にないんです、自分の中にあるんですよ。これ幸せも一緒です。幸せになりたいという人は幸せがないと言ってるんです。幸せはあるんです。そのあるってことに気づく。昔の人たちはこのあることに気づいた。つまり皆様はここに何かがあるって思ってるから来てるんでしょ。何歩も先に行ってますよね。そういう人たちです。さあ、その答えが我が国国家君が代の中にあります。君が代の意味知ってる人ね、知らないのに歌ってる、知らないのに歌わない、ね、こういう現象が起きてる。これはですね、最初に夫婦になった神様誰でしょう。せーの、そう、イザナギとイザナミですね。このイザナギとイザナミは木と実しか違いません。木とは拝み、目とは女神という女神です。つまりこの木と実を足して君となる。つまり君とは男と女っていう意味なんです。さらにイザナとはイザナ、誘うという意味。つまり誘い合う男と女、それがイザナミとイザナミなんです。さあ、この誘い合う時に必要なものが愛です。そうでしょ、つまり我が国は愛によって作られたんだ。で、そういう国、愛し合い誘い合う、そして愛し合い誘い合う男と女の時代のことを君が代って言います。つまり我が国国家君が代はイザナギとイザナミの恋の物語、ラブソングなんです。さあ、いきます。君がとはどういう意味か。君がとは愛し合い誘い合う男と女が時代を超え、千代にや千代にの蜂とは永遠という意味ですね。矢をよろずの神、八鷹神、ヤマタノオロチ、日本は大体この蜂という数字を大事にしてた。ところが西洋の文化を入ってラッキーセブンになっています。でも私たちは蜂なんです。ですから皆様ね、好きな数字はちょっと8って言ってください。もしくは3、三種の神とありますね。はい、このね、千代に八千代にとは永遠に生まれ変わってもなお、そして2人が結婚すると両親がいます。そして兄弟、親戚、そして新しい命、子供たち、これを何て言うか、さざれ石と言います。つまりその家族や親戚仲間と結束し団結して祝おうとなり。ですから皆様がよく、うわ、さざれ石って言ってるでしょ。あれ、さざれ石じゃないんです。岩尾なんです。そうでしょ。そして、子を養い、育てながら繁栄していこう。これが我が国国家、君が代の意味、ラブソングです。さらにこの歌詞は千年前、古今和歌集の中に収録されています。どうでしょうか。祝いの最後に歌われた歌なんですよ。結婚式とか。君が代の千代にや千代にって、多分当時はこんな感じ。
57577です。ところがサーザーレイシーの57677字余りになっている。実はこの字余りにも意味があるんです。この字余りとは汚れを払う払いの歌なんです。だから神風やいろんなものを払いましたよね。知ってますか？フランスの国歌、生首を吊るし上げろ、これフランスの国歌です。中国の国歌知ってますか？奴隷になりたくないなら戦えですよ。ところが我が国は愛の歌です。で、さあ平和と繁栄をもたらした答えがそこにある。あなたは日本に宿っている価値観、倫理、道徳を教えてくれと尋ねられたら何と答えるでしょうか？ちょっとシェアをしてみてください。どうぞ。これある国の話です。ある国がすごく貧しくて、そこに生まれた子供たちは7歳まで生きることができませんでした。そしてその死んでいく子供たちを両親はもう見ることしかできない。薬をやりたくても薬がない。ね、ご飯をやりたくてもご飯をやることすらできない。するとあるおばあちゃんが子供に、ある子供に言うんです。この種を、ね、持ってあの国を救いなさい。そしてこの鏡を持って、この鏡を私だと思って毎日自分の姿を映しなさい。そして、ね、この種であなたが傲慢になるかもしれない。その時には自分の中にある我を取り除けと。鏡から我を取れば神となる。つまり神のような振る舞いであなたがこの国を治めなさいと言って、おばあちゃんが孫に種を渡すんです。そしてその種を地上に降りていろんな人といろんな国に分け与え、すると民は一緒になって力を合わせ、そして国は豊かになったんです。そしてその孫は毎日その鏡をおばあちゃんだと思って毎日手を合わせて感謝を届けていたんです。そして五穀豊穣、収穫があると、まずその種を、ね、その新米を民に分け与えます。そして約1ヶ月後、そのおばあちゃん鏡と一緒にその新米をいただく。そのおばあちゃんこそはアマテラス大御神、そしてその少年こそはニニギの御事です。これが11月23日で行われているニーナル祭なんです。いいですか？それを126代代々やり続けている。そのね、感謝を忘れない。それが我々日本人です。ですから、この間の大乗祭とか、これから私が五穀の報告に参りますというのが、これ大乗祭なんです。どうですか？これに国の金を使うなっていう連中がいるんです。どう思いますか？子供の姿でしょう。私たちの子供がお父さんお母さんのおかげでこんなになったんだって、毎年何かで差し入れを持って土産を持ってお礼に来ますか？それを陛下はやられている。126代です。それがね、我が国日本なんです。ね、その地がここです。そして今ここで伊勢の地で皆さんもこうやって話を聞いている。ね、だから少しでも何か持って行ってもらいたいと思って噛み砕いて話をしてますよね。さあ最初に質問します。この我が国日本は何年前にできたのか知ってる人いませんね。我が国日本は何月何日にできたのか知ってる人、建国の日です。ここまで言ったら分かりますか？我が国日本は誰が作ったのか知ってる人、ね、我が国日本がいつどこで誰がどのようにして作ったのか、残念ながらほとんどの日本人は知りません、ね、さあ今年はどんな年でしょうか？特別な年だったでしょう。どんな年？これでしょう、ね、平成から令和に移ったそんな年。実は私たちはね、ここを経験しましたね。昭和、もしかしたらその前を経験した人います？さすがにいませんかね。ちょうどね、私がね、20歳の時だったんですよ。31年前、ね、20歳の時です。どんな時だったかって、みんな下向いてました。今みたいにね、何か正月が2回来たみたいな感じでしょ。でもね、あの時下向いてたんですよ、ね、そんな年だったんです。でもうね、成人式も中止になるかもしれないっていう、そんな年だった。ところがどうでしょうか？平成から令和、みんなが御朱印帳で全国の神社に並び、
ね、何か新しいことをやってやろう、ね、何かに、ね、チャレンジしようっていうそういう気分になりませんでした。まさにそういうことなんです。つまりですね、この言語とはですね、ちゃんと意味がある。これはその時代を生きてきた人々と天皇の因縁を断ち切るというそういう意味があるんです。さあ昭和ってどんな時代でした？昭和、戦争です。平成は自然災害です。つまりですね、陛下の一番の、ね、お務めは世界人類が平和でありますようにというお祈りなんですよ。願いじゃないんです、お祈りなんです。またお祈りとは意味がある。神社って最初、ね、感謝、次何でしょう？決意なんです。そして祈願なんです。つまり人はこうなりたいなと思う、思うとそれが欲しくなるから願う。いいですか？人は思い続ければ願いに変わる、願い続ければ祈りに変わる、そして祈り続けるとそれが決意になるんです。つまりお祈りとはあれが欲しい、これが欲しいっていうことではないんです。車が欲しい、家が欲しい、だから車や家が手に入るように頑張りますという決意、これが祈りなんです。ですからね、神社では祈り、決意を届けるところ、ところがもう一つあるんですね。祈り続けるとこの祈りはなんと呪いに変わります。この祈りがですね、願いが込めた祈りというのは、願いが叶わなければこれ呪いに変わるんですね。これ愛が剥がれたら憎しみに変わるというのと一緒です。ですから本当の祈りというのは、ね、誰かのためにじゃないんですよ。誰かのために、会社のために、何かのために、これを言った瞬間にあなたは犠牲者になります。いいですか？何のためにか、柱なんですよ。自分が生きていく中で、さっきありました倫理道徳、ここです。このために生きてるんです。このために世のため、人のために関わってるんです。これがないのに世のため、人のために関わると、これ犠牲者になります。で、そういった意味がある。これを何というかというと、常若の精神と言います。常に若くあり続けるという、で、こういう精神なんですね。この常若の精神はどうやって生まれてきたのか、それは四季なんですよ。我が国にはさまざまな四季があります。この四季をもたらすのが衣替え、違いますか？あのね、南国に行ったら分かるでしょ、破れるまで T シャツ着ますよね。でも私たちはシーズンが変われば新しいもの、今年のものって言ってどんどん変わる。また旬の食べ物が食べられる。つまり私たちは経済が良くなるべき土地に生まれたんです。私たちが頑張ったからこんなに経済大国になったんじゃないんですよ。この国に生まれたから経済大国になってるんですよ。そうでしょ？この四季、自然がもたらす、で、この自然のことを私たちは神と言ったんです。そしてその神の道、で、これを神道と言いました。さあ、では神道って何なの？これが難しい。つまりこのね、神道の神とはどういう意味があるのか。神とは示し申すと書くんです。つまり私たちがいろんな教えがあります。日本は3つの支柱でできている。それ何か、神道、仏教、儒教です。そして儒教や仏教で教わったことを自らが示し申す、つまり実践する道、これこそが神道なんです。ですから2つの学びと1つの道、これを行くと言います。これを合わせて教育って言うんです。いいですか？そこが大事なんですね。つまり私たちは、ね、神々から多くのものをいただいている。その神に感謝を届ける場所、これが神社なんです。さあ、この神社今全国にどれくらいあるか知ってる人、はい、言って。8万ですね。神社庁登録が8万、それ以外を足すと約12万あると言ってる。この12万がどれくらいすごいかっていうと、コンビニエンスストアが今5万4千なんです。つまりこれの倍あるんですね。これを私たち祖先は何百年何千年もかけて守ってきたんです。ところが今我々の代でなくなろうとしている。なぜですか？例えばね、このテーブル、
木材です。この木材がなければ家具屋さん存在しません。そうでしょ。つまり私たちは自然の恵みをただでいただくことによって仕事をさせていただいている。だから11月23日勤労感謝の日って今変わってますけど、あれは勤労者に感謝する日ではないんです。勤労者が勤労できることに感謝する日なんです。それが勤賞感謝の日なんです。つまりね、私たちこういう自然界のものをいただくことによって仕事をさせていただいている。みんなそうです。誰一人自然界からのいただき物がなければ仕事できません。それを昔の人たちは知ってたんです。だからそのレンタル料として神社に行って寄付をしたり、お賽銭を入れたりしてたわけです、ね、だから何一つ自分のものなんてないんですよ。今はめてる時計やメガネや洋服や、これ全部自然界の預かり物です。そして最後は自分の肉体をお返しして全うとします。だからよくですね、子供たちが私の講話にお母さんが連れてきます。そしてその子供に言うんです。はい、あげるって言って、ありがとうって、これ 何か知ってますか。これ感謝と思う。これ挨拶って言うんです。何かを得ることによってありがとうっていうのは、これ挨拶って言うんです。挨拶を言わなければ親は怒ります。挨拶しなさい、ありがとう言いなさい。でもね、感謝はしなくても誰も怒らないんです。でもその感謝を言った瞬間に人は感動して涙を流すんです。その涙を見てみんなが涙を流していく、ね、これが感謝。こういったことを私たち日本人は知っていた。今日ね、一緒についてきたからお母さんきっと喜んでいる、ね、だから欲しいもの言ってごらん、一番欲しいもの、だから絶対買ってあげるから言ったらニコニコして、何が欲しい、ゲームが欲しい、スイッチが欲しい、あ、そう、スイッチ欲しいよねって、じゃあ聞くよって、ね、今着てる洋服、家に帰ったら家がある、お母さんもいる、お父さんもいる、ね、もしお母さんが死んでいなくなったらどう、嫌です、嫌よね、じゃあ聞くよって、そのスイッチが手に入らないのと、お母さんが死んでいなくなるのどっちが嫌、お母さんが死んでいなくなる、そうよね、それが一番欲しいものよねってことは、もうすでに手に入ってるじゃん、一番欲しいもの。その一番欲しいものに声をかけること、これも感謝と言います。さあ言ってごらんって言ってこう言った、その子供言います、お母さん生きててくれてありがとう、みんなの前で。さあその昔ね、大陸の文化が入ってきて、矢を許すの神に感謝する者がいなくなった時代がありました。みんなご利益ご利益って言って私利私欲で自分が奪うことばっかり考えてた。まさに今の時代です。そして矢を許すの神に感謝する者がいなくなったんです。新たな精神的支柱が求められた、そんな時代があったんですね。その迷える神の救済に名乗りを上げたのが仏なんです。つまり神の前に仏が立ち、神の後ろにか、仏か、間違ったの後ろに神が控えるという、これを何というかというと神仏集合と言います。仏を信じるために仏が神の偉大さを説く、でこのことにより神道を断げせずというのが成立したんです。これが8世紀から10世紀ぐらいにこのね、神仏集合というのが起きてきます。そしてね、これからの教訓です。では徳がある人とはどんな人のことを言うでしょうか。皆さん聞きますよ。私は一切徳を積んでないという人手を挙げていません。つまり徳を積むってそんな立派なことでもないんです。みんなが積んでる、でも自分だけが積んでると思ったら自分が立派な人になるんですよ。徳を積むことはそんなに立派なことではない。しかし人はそんなに強くないんです。一生黙って徳を積める人なんていません、ね、だからその徳を明らかにしようとします。その時点で徳は損得に変わるんです。つまりなんで私はこんなにやってるのに気づかないのって感謝されたくてやってます。これ犠牲者ですね。で、そして世界は汚れた世界になる。つまりあなたが人が積んだ徳に気づかなければこの世の中は損得の世の中になる。つまり汚れた世の中になるってことです。しかしその徳に気づいてくれる人がいれば、そ
その人はもっと毒を積もうとする。中村君いつもありがとう。静岡にも来てくれてるんです。もうしかも一番前でうなずきながら笑顔でありがとうございますって言ったらまたやりたくなるでしょつまりこの世の中は急落な世界になるんです。違いますか。あなたが特に気づかなかったらこの世界は汚れた世の中。でもあなたがその徳に気づいてありがとうと言った瞬間に、この世の中は清らかな世の中になります。これが社会を作るってことですね。つまり徳とはいいですか、人が積んだ徳に気づく人に徳が備わります。さあ皆様、周りに知人友人いるでしょ。その人、あなたのために徳を積んでるんですよ。それに気づいてないのはあなたかもしれない。つまり幸せはあるんです。あなたが気づいてないだけです。違いますか、ね、つまりあなたは気づく仏であり住む神、あなたの中で神仏集合を作ることです。あなたの中で作るんです。あなたは徳を積む人であり、また人が積んだ徳に気づいて感謝を届ける人なんです。これこそが和合の精神。つまりあなたが誰かの仏となって、誰かが積んだ徳を伝えることです。はい、拍手。さあ皆さんね、約1時間でしたけども、どうでしょうか。こういう学びって今の日本人に必要だと思いませんか、ね、ぜひね、私たち日本人としてね、誇りを持ってもらいたいんですよ。だって日本だけですよ、世界で一度も滅びたことのない国って。一度もですよ。あのね、2679年今続いてます。じゃあその証拠は、いや証拠ない、ってことはもっと長く続いてるかもねって言ってくださいそうでしょ。じゃあ聞くけど、日本が滅びた事実ってある？教えて。ってことは2676年で、ね、ちょっとなんか少なめに言ってるかもねってもっと長く続いてるんです。そうでしょ、ね、この間イスラエルに行ってきた、ね、十字架、ね、これキリスト、そして六芒星、ね、そして月、このマークに V ってあります。これフリーメイソンのマークなんです。つまりね、フリーメイソンとは世界が、ね、この宗教の垣根を越えて、そして一つになって平和になる、これを、ね、願っている団体なんです。実は秘密結社の中で言ってるけど、そうでしょ。その国ってもうありませんか、ここに。つまり彼らが追い求めている理想教徒は我が国日本のことなんです。もうここにあるんです。だからあのジョン・レノン、奥さんは小野洋子でしょ、この伊勢神宮に起きてますよ。靖国にも行きました。そしてね、イマジンという国を、あの曲を書きましたよね。宗教がない、ね、上も下もない、そんな世界イメージしてみてごらんって、ね、それって実はあの曲って日本の歌だと言われています。ここにあるというね。さあその答えが私たち日本人は持っているんです。もっと言うと持っていた、ね、しかしその精神を私たちは自ら手放そうとしている。めんどくさい。そして最近は人の悪口を言って炎上商法というんですね、人の悪口を言う者が、ね、ビジネスで成功するという世の中になっている。法律に逆らわなければいいじゃないか。じゃあエスカレーターで大阪は右か東京は左か並ばなくてもいいんですね。列を並んで割り込んでもいいんですね。法律にはかかりません。そうでしょってことになる。でも私たちが大切にしてきたのはそういうことなんです。大きな法律なんて、これね、大きなことは縛れるかもしれない、でもね、人が争うってちっちゃなことなんです。このちっちゃなことを解決するのは道徳しかないんです。だから私たちは道徳心を具体的に学校で学んでたんです。
でもそれを奪い取られた。なぜならば、日本人が自ら争うように G ですか GHQ は買ってたんです。道徳を奪えば日本人は自ら争う、そして弱体化するということを分かっている。だから学校の教育から道徳や神道や古事記は全部抜いたんです。そしてそれを学んだら戦争になるというんですよ。おかしな発想でしょ。だから取り戻さなきゃいけないんです。そして、今から、ね、私たちは知らず知らずのうちに汚れ、ね、私たちの中にはいろんなものがある。その、ね、大きなものは何か。怒り、苦しみ、悲しみ、憂い、恐れ、この感情のことを汚れという。つまり木が枯れることを汚れというんです。ですから人生というのはね、木を読み、木をつかみ、木に乗っている人は全てうまくいきます。でもリズムが悪くなるとうまくいかなくなる。そのリズムが悪くなるってどんな時かっていうと、怒りや苦しみや悲しみや憂いや恐れという感情なんです。この感情を手水舎で洗い流すようにみそぎを行う。これが手水舎の本当の礼節です。礼儀ではない。儀はですね、これ作法になる。節なんです。ですからまずね、皆様の中でリズムが悪くなったら、何かうまくいかないなと思ったら、神社に行って手水舎に立って、そしてそこで自分の中にある怒りや苦しみ、悲しみ、憂い、恐れという感情があったならば、それを洗い流すように手と口をゆすぐ。これをみそぎと言います。ところが人間とは自分だけでは気づかないところがある。だから神社に行って払いなんです。だからこのみそぎと払いはセットなんです。でこれをねしっかり行う。その時に大事なのは素直な心なんです。素直とは、素はもともとまっすぐとなります。このまっすぐした魂のことを直比と言います。ところが私たちは生きていれば心がねじ曲がる。これ性格が曲がるという。すると素曲がりになる。あなたの魂は曲がりになる。だから曲がらないようにみそぎを行う。今日は皆さん行うんでしょ。私がやりたくない。でもね、講師としてきた以上はやらなきゃいけないでしょ。皆様とね、そういう同じ経験をね、体験、またね、ちょっと苦しいかもしれない、水に浸かるの。でも、だからこそ苦しみを分け合える。これが仲間です。いいですか、ね、ハッピーなことを金儲けしようよって、これ仲間じゃありません。苦しみを分け合えれる人、これが本当の仲間です。ですから今日はね、皆様で共に、夜は苦しみを分け合い、そして神様が一番嬉しいことは、直らいなんですよ。直らいとは実はですね、予祝なんですね、はい、ですから皆様が今からの人生を豊かにしたことを前提にみんなでお祝いをする。だから恥ずかしかったらいけません。端っこに一人いてはいけません。もしいたら誘ってあげてください。そしてみんなで盛り上がる。これが一番神様が喜ぶことなんです。あなたはこのままで本当にいいと思いますか？ね、私は青臭いと言われようがこの信念を貫き、そしてこの日本を守っていきたいと。神谷君も多分一緒でしょう。そしてこの収容残飯の存在意義も一緒だと思います。そうやってここにいる人たち、その思いで多分ここに来ていると思います。ということで、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。